第4話、市場を支配する方法、宿題。第4話、市場を支配する方法の宿題は5つ出されました。第4話、市場を支配する方法で出された宿題をシェアします。今すぐ以下の再生ボタンをクリックしてください。かなり難しい宿題が出ています。実は2年半前の初回のジュニアコピーライター養成講座第4話の歩行の時、神崎さん、伊藤さんの答えをいただいています。今回はそれも紹介したいと思います。宿題1、他の誰も信じてくれないけれども、自分が信じているものは何か。例えば、専任さんの場合、自宅出産、自宅でのホーム教育に自分の作りたい市場、入りたい市場、小さな市場かどうかを確認してください。専任さんは治療ビジネスの中の死に直面した人を見とる。3、15年無給でもやりたいこと。カーネギーから20年無給という話を了解した。ナポレオンヒルの納得状況を参考にできます。4、拡大可能か。どうやって拡大するか。その小さな市場は拡大可能でないとダメです。また、どうやって拡大するかも検討する必要が。5、インデックスカードへ競争しない。支配すると書いてください。1番、2番、3番ともかなり難しい宿題です。特に1番に関しては今まで考えてきたことがないことなのでかなり難しい問題となります。まずは1番、2番について神崎さん、伊藤さんの答えを紹介します。1、誰も信じてないけど俺だけは信じていること。まず見つけ方のヒントを教えてくれました。神崎さん、信じている人が言っていることを聞くことも必要。多くの人は他の人の夢を見せられている。1、2時間心の声を聞くとわかるかもしれません。コピーライターは神というのが信じていることです。伊藤さん、本屋に行くと意外にヒントが得れます。自分の蓋を外して書き出してみたらできるのではないか。人体の機能に興味があるので、人は天才になりうるというのが信じていること、または信じたいと思っていること、そのための脳機能、体についての調査をいろいろしてます。2、自分の作りたい市場、入りたい市場、小さすぎる市場。神崎さん、子供にコピーライティングを教えること。伊藤さん、教育、幼児、チャイルドアカデミーに興味があります。僕の回答。1、他の誰も信じてくれないけれども、自分が信じているものは何か。小さい頃から永久エネルギー機関が存在することを信じていました。みんなに高等無形だとよく言われてました。もう一つ、心の持ち方なんですが、ギリギリの段階まで来ると必ずなんとかなるという気持ちがいつもありました。仕事の納期に間に合わせるとか、頼まれたことをやるとかだときに、今まで長いこと仕事を経験してきた、積み上げてきた結果なのかなと思ってます。この信じていることが市場を見つけるのに役に立つかどうかはわかりません。2、自分の作りたい市場、入りたい市場。2年半前もそうなのですが、今回でもやはりホームページ作成、サイト作成といったインターネットビジネスに絡んだ仕事をやりたいと思っています。ただ、市場規模がかなり大きいため、どう絞り込んでよいのかがよく分かっていません。物を作る手伝いをするのか、それとも運用の手伝いをするのか、コンサルティングをするのか、いろいろ細かく分類して考えてはいるのですが、また会社の本来の仕事としてもサイト作成、サイト運営はやっていますので、それとどういうふうに絡んでいくかがよく見えていません。いずれにしてもみんなが簡単にサイトが作れるような仕組みを作りたいとは思っています。また、サイト運用についても誰もがサイトを運用できるようなシステム作りをしたいと思っています。おじいちゃん、おばあちゃん、いわゆるシルバー世代の方が
インターネットを楽しめるようなものが作りたいな、サポートしたいなとは思います。3、15年級でもやりたいこと。これから15年というとかなりの年齢になってしまうのですが、孫たちにコピーライティングは教えたいなとは思います。何かを教えることはひょっとしたら無給でもいいのかなとは思っています。4、拡大可能か。どうやって拡大するか。インターネットビジネスに絡んでいるので、そういう意味では拡大は可能だと思います。ウェブシステム、アプリケーションシステム、すべてソフトウェアシステムなので、いくらでも拡大ができるとは思っています。また拡大する方法についても考えはあります。教育及びコンサルテーションに関しては、その方法を考えている最中です。5、インデックスカードへ競争しない、支配すると書いてください。インデックスカードに作るのと同時にラミネートもいつも競争しない、支配すると意識しようとは思います。皆が安心してインターネットを使えるようなことを考えたいです。ウイルスとかハッカーとかいろいろな問題が生じていますが、もともとインターネットはもっともっと便利に使ってもらえるものにならないとまずいです。そのためのいろいろな方策について考えたいと思います。また、パソコンやスマホなどの故障の場合も故障を直したりデータを回復したりというようなサービスがどうしても必要だと思います。インターネットはそういうものを与える場なのだと思います。この市場は大切にしていかなければならないといつも考えています。十数年前まではインターネットは危ないものではありませんでした。皆が共同利用して学術的に利用されていたからです。商用のシステムになって難しいことがいろいろ起きてきています。便利になることで安全が脅かされるのでは本末転倒だと考えます。インターネットに絡みながら何らかのサポートができたらなと思っています。今回の宿題はかなり難しかったですが、いろいろなことを考えるいい機会になったと思います。